こはどこでしょう。ミミミミやった、居留場なの。ミミ松島よ。ねえ、こっち引っ越してから初めて岩手出たね。そうや。あっちに行きますか。行こうか。いいじゃん、あんたの似合う赤じゃん。ミミが海見てる。おみーちゃん綺麗だね、足。ね、綺麗だね。ヌルスタジオ。ミミ、あんたどこに向かってるの？橋。橋ね。何の橋？どんな橋？うん？読んでるの、みーちゃん。なんて書いてあるの？福浦橋って。行こう行こう。いいね。事故ってんじゃん。すごいね。タイヤが太いの忘れてたわ。パンは。みーちゃん可愛いんだってよ。みーちゃんすごいよ、絶景よ。尻尾振ってる。なんか見てる、ちゃんと景色。景色って何、うん、すごいね。ね。いいね。いいね。楽しいね。てか、暑いね。みーちゃん。暑いね。熱中症にならないでね。かわいい。何見てるの？着いたよ。ミミ。あんな長い橋を渡ったのかしら。ん？確かに。ね。あ。磯の香りがする。磯の香り。磯野さん。お父さん脱輪しないでね、右。右脱輪しないでね。大丈夫。すごい、めっちゃ映えたスポットね、綺麗だね。え、戻ってくるの？いいじゃん、プラプラプラ。無理やりすぎる。みーちゃん、あんた、人力車。お父さん脱輪する、右。みーちゃん、お父さん頑張ったね。力持ちのお父さんでよかったね、あんた。そうや、ひょろひょろのお父さんだ。意外と力はある。すごい、綺麗、見て見て。うん、あ、お母さん立ちくらむ。お母さん。前が気になるミミさん。お父さんちゃんとまっすぐ右に寄ってる。微調整ができるように私が指示をしてるね。お、あそこがいいんじゃない？良さそう。おー、みーちゃん見てみ、すごいよ。何がすごいの、マジ。お父さんと、はるばる来たね。みーちゃん、みーちゃん楽しんでるの、ドライブ。楽しんでるわ。ドライブ最高だ。かわいい。ねえ、どんどん登ってくね。行ってくるわ。うん、お父さん頑張れ。ここ一番のビューが来たよ。どういうことかしら、何が見えるのかしら。よいしょ。ビューミミ、松島ミミ。私松島ミミ。松島ミミ、
ちょっと顔に疲労の影が見えますね。まあ、松島みみ。みみ。みみ。すごいね。よいしょ。みみ。海岸とみみ、なんか鼻についてるよ。ミミ、穏やかな海だけど、あんた初海だよ。興味を示してる。気になるよね。ミミ、ミミ、ミミ。ちょっと暗いけどね。みちゃん。みーちゃん、みーみー、みーちゃっぽんちゃっぽんしてます。みーみー、みーちゃん、お母さん探してたの今。お母さんここだよ。みーみー、うん、行く。いいね。あ、みーちゃん。いいね。みーみー。何かしら。お父さんちゃんとまっすぐ運転してほしい。いいね、みーちゃん。大丈夫あんた。バテミじゃないあんた。バテミだけど大丈夫。あんた足短い子みたい。いみー、いいね。あんたなんか言われてたね。かわいい。かわいい。喜んでんのって言われてね。え、乗って喜んでんの。そうや。私のこの垂れ耳を見て、もう体力の限界って感じ。大丈夫。もう顔が疲れてるよ。めっちゃ顔疲れて。ミミー。みーちゃん。みーちゃん。お母さんを見るんだ。私も疲れて顔がもう。顔。ミミーミちゃん、ちゃんとカメラ見て。そうそうそう。そうそうそう。そうそう。なんで後ろ見るのよ。お母さんを見なさい。お母さーん。お母さーん。ミミー街中ミミーめっちゃドヤ顔されたんだけどね、ミニ。みーちゃん、あんたどこにいるの。松島にいるみたいな。お父さん、顔が。大丈夫？疲れてるの。疲れてるの。顔が。みーちゃん。みーちゃん。遊覧船乗りませんか。だってみーちゃん、お母さん酔っちゃうからね、遊覧船は無理なんですよ。カレーパンだよ。私にくれるの。なんだ、食べれなくなる。なんでかしら。実はちょっと時間が押してるので巻き気味ですが。美味しそう。うん、赤くうまい。熱々で美味しい。めっちゃいい匂いするもん。みーちゃん、これずんだメロンパン。ずんだメロン、いい匂いで。
見せるだけでくれないなんてひどい。うん、美味しい？美味しい。うまい。みっちゃんちゃんとおやつ持ってきてるからね、うん、後であげるから。ずんだクリームあって。本当？うん、美味しそう。ミミ。いいかいいか。ミミ。あんたちょっとお姫様みたいじゃない？でもこの道正しいのかしら。ねえ、お父さんの筋トレスポットになってるね。ねえ、あら、これ顔はめたらいいんじゃないみーちゃん。難しそうだけど。みーちゃん顔出して。ちょっと上目遣いな感じ。耳耳。あはは、みーちゃん、みーちゃん、どこ行くの？伊達政宗さんに会って。行こうね。あんた、みーちゃん見えてきたよ。あんた、みーちゃんわかる？みーちゃん見える？あっちよ。おお、あれじゃん。なんかあんま日本っぽくないね。え、耳彦がいる？あそこに？本当だ、ミミがさ待機してる時の格好じゃあれ。そう。待機してる時の格好。兄ちゃん来たね。いいじゃんいいじゃん。わあ、仙台が一望できますね。ミミちゃんがいる。あれ、ミミちゃんがいるよって。ちょっとスタイル悪いんじゃない？ミミにしては。ほー、わお。みーちゃん、いいね。みーちゃん、見てる？見てる？みーちゃん。耳と。あ、ちょっといいね。ちょっと、黄昏れてる感じだったね、みーちゃん。もう一回さっきのポーズしてよ。何のことかしら。何見てるの？耳ひかー。みーちゃーん。みーちゃーん。耳、あ、ここここ。そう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 。みーちゃん。わーお、すごいね。なんかこりゃすごいね。わお。ミミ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 ミいいねいいね、ナイス。うん、ミミそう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 、あ、いい子してる、いい顔してるわね。お疲れですね、皆さん。みーちゃんどうですか、初仙台は。最高、仙台の街は最高だね。え、隠しちゃった。みーちゃん顔が顔がでもちゃんとカメラ目線で偉いじゃん、あんた。どうしたの？ミミミミ、お母さんこっちよ。ミミミミ、そうそうそう、お母さんここ。みーちゃん、あんたあっちこっちにおとなしいねって言われて、仙台の街をカッポするねえ。わんこ、あんたねえ、楽でいいよね。うん、みーちゃん見てる？見晴らし。あ、見てる見てる、見晴らし。みーちゃん、すごいね。あ、みーちゃん。何がすごい？写真見ていたし。お、何がすごい？見える？すごい。この景色はすごい。この景色素晴らしいね。さあ、東北が誇る。街並み。仙台だ。すごいね、みーちゃん。機械化されてるね。
気になる。ずんだ、ずんだソフトと。ずんだソフトは今もう食べられ中。でね、なんかスズメチュンチュンソフトじゃなくてチュンチュン堂のなんだ揚げスズメ。揚げスズメっていうとちょっとなんか急に唐揚げか。可愛いね、みちゃん。どっちがどっちだろうこれ。食べたらわかるわ。食べたらわかる。うん、サクサク。どっちだった？まだたどり着いてない。お父さん猫舌だもんね。そんな当たってでもなかった。こっちは当たる。うん、美味しくいただいてますね、みちゃん。何言ってんのかしら。食べれない。お母さんとお父さんパッパッ、あんたも後でおやつあげるに、うん、ねえみちゃん、仙台はスズメチュンチュン堂だったね。ちょっとだけもらったわ。チンボミーチュンチュン堂でした。